こんにちは、みなゆいこと、みなかたゆいです。今回は色素薄い系メイクに挑戦してみました。いつも被らない色の薄めのウィッグを被ってみたり、まつげをアイブロウでマスカラですねで茶色くしてみたりして色素薄い系メイクを作っていきました。よかったら皆さん見てみてください。今日はボディケアを紹介したいと思います。私はですね、全身が、顔もそうなんですけど、全身がすごい乾燥肌なので、ちょっと海外に行った時にまとめて大容量のボディクリームを買って帰ってくるんですけど、その中でもニベアさんのもので Q10 って書いてあるやつが結構保湿能力も結構高めなので、それを使っています。そしてそれを全身に塗りつつリンパマッサージをしつつっていう感じのボディケアをしています。今からリンパマッサージのやり方を詳しく紹介したいと思います。まずリンパマッサージ、基本的に足は毎日やってるので足の紹介をします。下の方から上に上がっていくので、くるぶしらへんの溝をゴリゴリと下から上にやっていって、そのままお肉を上にシューって持ち上げるイメージで膝裏まで持ってきます。そして膝裏をぐるぐるして、ここにリンパが溜まりやすいのでこうぐるぐるして、であとはもうなんか最初はこうなぞるを繰り返して血流を良くして温めます。まずそれで終わったら、この後ろを雑巾絞りみたいな感じで下から上にどんどん上げてって、まあ太もももそんな感じで同じ要領でやっていくんですけど、最後は叩いていきます。下からこうトントントンって感じで、この表面叩くときはこういう手の形にしてポンポン鳴るようにして、結構むくみがすっきり取れるので皆さんもやってみてください。私、みなかたゆいですね、 SNS を何個かやってまして、 Twitter と Instagram と Facebook をやってるので、みなかたゆいでよかったら検索してみてください。フォロー待ってます。他の動画もたくさんあるので、よかったら見てみてください。バイバーイ。